はい、タヒディル。こんにちは。はい、それではですね、大学の時、プレゼンテーションですね、発表したものを、今ですね、動画にして、差し上げたいと思います。はい、その時のテーマにとしてですね、日本とチベットの日常生活、という、テーマですね。最初はですね、チベットというのは、どんなところで、どんな民族であるでしょうという、若い日本人がたくさんいらっしゃると思います。それではですね、こちらで、少々、チベットにつきまして、説明させていただきたいな、と思っております。はい、チベットはですね、中国の西北ヒマラヤ山脈のですね、一番近いところで、世界の屋根と呼ばれているチベット高原。土地はですね、広く峠や山、雪山、草原などはですね、たくさんあり、そのところでですね、チベット人が生活したり、教育されたり、宗教の行事などを、行わったり、世界の平和をお祈りしたりしております。はい、チベット人のですね、生活観ですが、チベット人は、共同生活は大好きな民族であります。よく集まるのが大好きな民族ですね。年上の方ですね。老人は中心にして、尊敬し、子供たちは、愛する民族であります。例えばですね、お誕生日とか結婚式とか、あと、禅を行うときですね、よく集まって、一緒に生活してご飯を食べたり、お酒を飲んだりすることは、日常生活の中でたくさんありますね、その日々。誕生日とか結婚式はわかるんですけど、善を行うこと、時というのは何だろうと思う方も、いると思いますが、それはですね、人を生きているうちにですね、罪を解消するためにですね、善を行い、美徳を蓄積する行事ですね。宗教的な行事でもあります。それですね、地方に、ところによってですね、違う場合もありますが、ほとんどはですね、3日間でですね、1日3食、朝昼晩3食を、村の人たちにご馳走するんですよね。ご馳走して、ご飯一緒に食べたり、お酒飲んだり、して、喋ったり、お経を読んだりしてるんですね。3日間。ところによっては、違う場合もございます。私のところではですね、3日間ですね。はい、日本の生活観ですね。日本人ですが、年上の方ですね。年取っていらっしゃる老人は、老人ホームで生活して、社会の、福祉はとても素晴らしいですね。若い方ですが、一人暮らしの方はたくさん、いらっしゃるんですね。それはいいところもあると思いますが、孤独の場面もあると思います。チベットの結婚観ですね。結婚式ですが、こちら、写真をご覧になってください。女性側の準備ですね。例えば、結婚式は明日でしたら、今日の朝から、
もしくはですね、結婚式の2日間の前から、いろいろ髪型とかですね、髪の飾りとか、つけて、それを作ったり、するんですよね。すごく時間をかかりますし、手間もかかりますが、それもですね、民族の習慣と文化として一つですので、時間かかっても、もう、はい、こちらの男性をご覧になってください。こちらの男性ですが、花婿さんのですね、男性側の、付き添いの人ですね、朝一、花嫁さんを迎えに行くんですよ。その時、お酒とか、持ってって、差し上げるんですよね。女性側の、お姉さんたちに、おはようという挨拶して、花嫁、お願いいたしますということですね。お酒とかお金とか、花嫁さんの、女性たちに、お姉さんたちにあげるんですね。あと、こちらですね。こちらね、女性が、背中に、なんか、運んでいるんですよね。それは、これですね。これはパンですね。キッシュのパンでございます。このことにつきましてですね、後で説明いたします。あと、こちらですが、いろいろ準備してるんですよね。こちらですが、男性側の花婿さん側の、親戚ですね。嫁さんを迎えに、来た、人たちですね。花嫁さん、こちらの人たちと一緒に、男性側の方を行くんですね。その時ですね、花嫁さんをそうですね、一人の女性もいますので、この写真を見ると、花嫁、髪の飾りですね、こちらですね、非常に高い、宝物でございます。銀ですね。銀とか金とか、あとは3号とか、真ん中の方に3号とか、ございますね。こちらご覧になるとよくわかると思いますけど、サンゴですね。あとは銀で作ったの、本当に貴重なものでございますね。はい、それではパンのついてですね、説明させていただきます。このパンですが、女性側ですね、花嫁さん側が、運んできた、パンでございます。ところによってですね、違う場合もあるかもしれないですが、私の生まれたところですね、アーモンドの方はほとんどは、こういう、パンを、花嫁側の方が、運んできますね。男性のお家に運んできます。こちらのパンですが、吉祥のパンというんですよね。女性側の、福をですね、幸せ、富を、男性側に運んできましたということですね。これから、ご家族で、幸せに生活していきましょうという、吉祥の、パンですね。はい、日本の結婚式ですが、ほぼ、チベットと同じですね。こういうふうに、花嫁さんと花婿さんご一緒に、お寺とか、神社とか、お祈りに、いらっしゃるんですね。行くんですね。うん、結構、チベットとよく似てますね。あとですね、チベットの教育観ですが、チベットの教育は、唯心的はですね、ナンバーワンだと思いますね。only one、ナンバーワンだと思います。唯物的な、教育はなかなかまだ重要性、知らない、方もいると思いますね。
学校だったら、交通とか、設備などもあまり良くない、ところもたくさんあります。で、主にですね、善を行うのは大好きな民族ですね。老人とかよく尊敬しないといけないですというふうに、小さい時から教育されていますね。こちらの写真を見るとわかりますが、草原ですね。草原で、子供たちがペンとか持ってるんですよね。うん。草原の後ろの方に黒いやつがありますが、それですね、家ですね。夏になると、チベット人、放牧をする、人たちは、高いところにいて、テントを、立てて、そちらで、生活してるんですね。あと、右の方ですが、教室ですね。私の時も、本当に小学の時、教室はこういう風な、教室でした。条件あんまり良くないですね。今は条件良くなっているんですけど、私ですね、中学になった時ですね、ちょっと、条件、ここよりですね、良くなりました。こういうところで、教育をされてきたんですね。お寺の方に、いて、冬休みと夏休みは、いて、本を見てるんですよね。こちらの写真の、この辺に、見ると、たくさんの経典ですね、お経の本を置いてるんですよね。こちらに、仏像もいらっしゃるんですね。冬休み、夏休みはですね、お寺の方にいて、チベット語をですね、深く勉強しています。日本の教育ですね。本当に教育の制度も良くて、子供小さい時から、保育所で、預かって、幼稚園とかに預かってご両親とか、仕事に、出ても全然、ご安心できるから、すごく社会として教育の制度は、いい制度ですね。ナンバーワンだと思います。チベットの宗教観ですね。宗教観ですが、チベットは、宗教は仏教ですね。今は仏教ですね。最初は梵教です。最初は梵教ですというと、それは何だろうと思うかもしれないですが、民族の、宗教としては、梵教ですね。仏教はチベット、仏教はですね、チベット、33代の国王、孫前元宝の時から、インドから、流れてきたんですね。その前は、梵教ですね。チベット梵教。民族の宗教でございます。こちらですね、夏になると、草原の方いらっしゃると、野生動物に会うんですよ。その時、餌をくださいというふうに、人とよく慣れてるんですよね。特に年取ってる方と、子供たちのところに結構来るんですよ。うん。で、おばあさんが餌をあげてるんですよね。こちらはお坊さんですね。餌をあげてるんですよね。日本の宗教観ですが、同じく仏教ですね。あと神社、仏教は仏様、神社ですが、神様いらっしゃるんですね。あとは少しのキリスト教も、日本には、あると思いますので、ほぼ仏教ですね。神社、神様、仏様ですね。この
日常の生活の面から比べてみると、日本とチベットは共通点ですね、たくさん、あると思いました。たくさんありますね。それではですね、終わりにしたいと思います。ご清聴ありがとうございました。